めましたんで。はじめましてですね。よろしくお願いします。今日はエメドラさんをお迎えして、はい、4人でワードウルフやってます。やったー。話題の、話題のね、ワードウルフ知らない方のために簡単に説明いたしますと、はい、まあ、4人それぞれね、1人ずつお題が渡されるんですけど、1人だけ違う単語が渡されてるんですよ。ほんと？例えば時間、時間、時間、お金。あ、それぞれ自分の、ワードを他の人に見られないようにしながら会話をしていく中で、自分が少数派なのか多数派、多い側なのかを、まあ、探り探り喋りながら気づいて、少数派はバレないように話す。あ、で多数派はこう誰が少数派なのかを最後当てるっていう、はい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 、でございます。いやー、やるよ。よし、じゃあもう出まくり始まりました。自信あります。いや、もう今日は自信ありますよ。今日も滑舌いいんでね。滑舌関係ない、関係ない、このゲームは滑舌全く関係ない。心理ゲームですよね。でも心理ゲームかつ自分が少数派の時と多数派の時でちょっと作戦変えないとね。なるほどね。どこでこう、あ、自分少数派だって気づくか、見極めゲームみたいな。見極めはあります。これ例えば自分が少数派だった場合は、そのバレないように立ち回らないといけない。そうです。ということで、じゃあ始めたいと思います。はい、OKです。ポチンキ、さあ、ということで、鈴木陽清さん、お題見ます。何が来る。ここ喋っちゃダメですよ。喋っちゃダメ。ここはもう、あの、探り合いなし。覚えました。覚えました。これ、もう覚えました。覚えました。来た。さあ、ということで、じゃあこっから4分間のトークタイムで少数派を炙り出します。参ります。ゲームスタート。いやー、どうしよう。さあ、ということで、いやー、何からスタートしようか。これなんか質問とかしてた方がいい。もちろん。一人ずつ関連することを言ってくるのどうですか。はいはいはい。あー、なるほど。関連することっていうか、ジャンルというか、まあまあいろいろ。ジャンル、まあまあ、なるほど。キーワード、キーワード出してくる。僕いきますよ、じゃあ。おー、初手。美味しい。美味しい。美味しい。結構驚きますね。なるほど。結構驚きます。ちょっと怪しいですよ。探りがあるんですね。そうそう。はいはい。そして甘い。あー、あれ、てめさんちょっと顔が曇りました。今全然普通の反応ですよ。はい。女子。おー、まあまあまあ。え、本当に納得してるですか。あれ、あれ、いやいやいや、ちょっと攻めていこうと思って。攻め、おう、卵、卵。でもやっぱりエメさんはワードウルフ初心者なんで言っとくけど、攻めすぎると少数派が自分が少数派って気づいてしまうんで、はいはいはい、あんまりこっち合わせてきちゃう。そうそうそう。あ、なるほど。バレちゃダメなんです。攻めすぎもあんま怖いのか。そっか、卵ね。いや、でもちょっとまだ今の字分かんない。キヨキヨさんが若干怪しいぐらい。いや、違う。それで話持ってこうとする。どうした。女子ですごい驚いてて。あ、じゃあじゃあじゃあキヨキヨさんに。いや、なんか攻められてんじゃん。攻められてんじゃん。キヨキヨさん質問、いつ食べました。いつ食べました。いつ。でも最近。最近食べるんですか。最近結構食べますか。僕はね、結構最近食べました。ちょっとドズルさん怪しくないですか。なんでなんで。いや、最初の反応が一番怪しかったなと思ったんですよ、ドズルさん。じゃあ僕何の質問いいっすよ。いいっすか。僕多分多数派だと思います、正直。マジで。誰と仲間だったんですか。誰と仲間だったんですか。いや、多数派だと思うんです。あー、多数派で、キヨキヨさんが怪しいなって僕は今思ってるんですけど、まだ分かんない。いやー、ね、そういうさ、根拠のない意味ないです。まあまあまあ、やめましょう、それは。あ、今何言いましたっけ。まあ、いつ食べましたかは最近。まあまあ最近。僕、あんま食べないんですよ、日常的に。あー、食べない。お祭りとかでたまに食うぐらいで。お祭りはすごい。はいはい。で、いくらぐらいで買います。ちょっとエイメさん行きます。いや、僕ね、キキオケさんが知って、ここが一緒って感じたら他の人攻めます。いや、僕ね、ドズルさんは別だと思っていて、僕は少数派。少数派だと思ってる。はいはい。じゃあじゃあ、ちょっと合わせましょう。どっちかが違うかもしれない。確かに確かに。それいくらぐらいで買います。え、いや、僕に質問してるんですよ。いくらぐらいで買います。もうそれファイナルアンサーですね。僕っすか。はい。いくらぐらい。いくら、大体相場、いつも。それは答えられないです。あ、答えられない。ちょっと怪しいですね。ちょっと怪しいです。どうなんですか、逆に。僕聞いてもらっていいですか。いくらぐらいですか。僕、500円ぐらいですかね。正解です。おー、ちょっと待った、あやさん、危ない。危ない。いや、でも今答えなかった。そう、そうです。違う、あやさん、危ない。違う、違う、危ない。エムさん、はい、卵なんですよね。そうですね。それは、はい、どういう感じで。
苦しい。そう、気を失礼しました。これは違う、本当に。はい、何ですか、ちょっと質問。どんな感じで使うんですか。使う、いや、使いますよ。もう食べますし、食べますし、食べますし、いや、食べるしかないですね。卵をどう調理するんですか、じゃあ。あ、なるほど。僕は、大きな、すごい広い範囲で広げますね、僕は。あ、まあ、間違いない、間違いない。ちょっと待って、その通りです。違う、違う、違う。何が違う。褒められてる。褒めてないだろ。いや、違う、僕も納得してるんですけど、女子っていうのが引っかかるんですよ。女子っすよ。もちろん女子、もちろん女子。まあまあまあ。ここからのトークは、いやー、だってこれは。では、決戦投票まいります。一人だけ指をせーので刺してください。はい、いや、違うんです。いきますよ。せーの。あー、これはね、ボロ出しすぎ。バレましたね。さすがにボロ出しすぎ。ボロ出しすぎだね。値段はね、即答えられる。そうですね。せーの、ボロ。なるほど。卵焼きでした、一人だけ。あ、なるほど。クレープですね。はい。ちょっと女子で反応しちゃったのが攻めすぎました。そうですね、そうですね。確かに探らないとダメ。探らないと。女子っていうので、こう逆に攻め返したんですよね。そう、そこで攻めちゃったんです、僕がね。そうですね、そうですね。どう調理するんすかってのは。なるほどね。もろ卵卵だった。あ、なんか仲間。なるほどね。はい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 。まあ、早めのこの判断がこう危険という。うわー、確かに面白い。学びがある。めっちゃ面白い。じゃあまず、キヨキヨさんがビハインドというところ。ビハインド、ビハインド、難しい言葉ですね。ビハインド、ビハインドと。じゃあいきますよ。はい、お願いします。わお、びっくりした。ハハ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 。難しいな。難しい。これちょっとしたズレでバレちゃいそう。確かに結構これ難しい気します。僕はあんまり接点がない。ああ。食べたことはない。ああ。本当に見た瞬間、見た瞬間、このキーワード、キーワード見た瞬間、攻めすぎかな。見た瞬間、本当になんかこう、僕の日常生活とはあんま接点が本当ないです。僕と一緒です。僕と一緒です。なんだろう、ダメっすよ、ダメっすよ、それは。いや、もう精神が弱ってるから。ボロボロビハインダー、ビハインダー、なんかビハインダー、美容なのかなっていう気が。ああ。いや、この言ってる言葉が何なのかわかんないんだよ。確かにそうね、類義語がわからないです。類義語というか、わかるわかるわかる。そうね、対する対応語みたいな。なんかわかちょっとね、これ質問も難しいですよ。質問が難しい。これちょっとね、死んじゃう可能性ある。これに対する知識がないから。ない。はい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 。あんまり言いすぎるとあれですよね。ね、これ難しい。え、ちょっとエメドラさんに僕質問したいんですけど。はい。あれ、使ったことありますか。使ったことですか。あります、あります。どういう時に使うんですか。どういう時、やっぱこう、なんていうんですかね、こう、体をこう、ちょっとつけたりとか。おお、体にっていうか、ちょっと顔にペタってつけたり。え、それはあれですか、怪我した時ですか、それとも美容とか。美容ですね。あ、美容なんですね。はいはいはい、なるほど。これ質問がむずいな。残り2分。なるほどなるほど。あと僕ね、はい、ちょっとずつ探しない。というのは、今美容ってお話されてた時に、怪我すかって聞いたんです。え、僕でも美容ってことも僕から出しましたからね。え、僕はでも僕でも僕が美容っつったじゃないですか。あ、言いましたね。だからキヨキヨと同列で言った。なるほどなるほど。怪我っていうのが僕ね、怪我がもう一つ僕浮かんでるんですよ。少数派がもしかしたらこれかなって思ってて、それでちょっと聞いてみた。はいはいはい。別に怪我もあれもあれです。なるほどね。対義語が浮かんでた。対義語というか、もう一つ少数派これかなっていうのがあったんですけど。なるほど。でもこれむずいな。誰が少数派なんだろう。
え、ちょっとハルパパさんね、ハルパパさんずっと腕組んでるんですよ。ちょ、メンタリスト気をつけたら。ハルパパさんに質問しましょうな。もう何でもいいですよ。難しいなぁ、僕はあんま触ったことない。でも多分俺は、多数派ですね。ほんとっすか。話聞いてて僕も多数派だと思うんですよ、はいはい、今話してて、ね、マジか。結構、バレちゃってる説はあるのかなと思います、少数派の方。いやいや、思う、それは思う。最初のじゃ誰か嘘ついてない。誰か嘘ついてめっちゃひどいやつが。どうやったら、いや、キョキョさんじゃないと思うんですよ。今回、初手で結構攻めたやつ言って僕はぴったりだったんで、あんまり救急さんじゃないかなって思うんですけど。あー30秒、やばい、あんまり確かに、ドズルさんが怪我って言ったのも、その、引き出すためなのかなみたいな風には誘い的な感じで。ガチで分からん、でも救急さんと一緒の気がする。ハルパパさんもうね、僕らが言ってるから気づいたんですよ。あ、自分少数少数派だから、あんま喋んないじゃないですか。口数が減っていると。あ、じゃあ質問、表面はどんな肌触りですか。残り10秒。表面どんな肌触りですか。まあ普通ですよね。普通物にもよるんですけど、はい、多分ね、俺それに関してよく分かんないんだけど、はい、多分そんなにゴリゴリ考えられない。じゃあ確実にいきましょう。いやー難しい。いやーそれ難しいですね。でもまあじゃあ指差したいんです。ちょっと僕も考えて、ちょっと思い出しますわ。どっちかな。いや俺もどっちかかなと思う。皆さん2人で悩んでる。俺は多分多数派だと思うんですよ。はいはい、いきます。せーの、ポン。これどっちですか。僕ですか。僕ですか。あ、じゃあハルパパさんが2票、僕が1票、メドラさんが1票なんで、ハルパパさんを処刑します。はい、ちょっと待ってよ。僕にはハルパパさんとメドラさんで迷ったんですよね。いきます。僕もその2人で迷いました。せーの、トゥン。あー、マジでどうやって使うんですかって言われた時、うまっ。本当に美容でね、そう合わせたんすよ。ゴーヤだとは思わなかった。僕アロエか。俺もアロエ。あー、ダメだな。そういう、でも一発目なんて言いましたっけ。体に緑です。緑か。うまい。うまい。ちょっと僕ぶっちゃけ気づいてました。あ、俺だろうなでしょ。気づいてて、ここまで行った時にキーワード4つ行った時に多分気づいたんですよ。あー、使わない美容を。美容じゃないっすもんね。みんなゴーヤぐらい食べたことあるだろって思ったんですよ。絶対食べないとか言い出して。これは面白い。知らない。そうそう、なんか美容室なんかエキスとして入ってますよ。ああ、ヘチマエキスみたいな。形はゴヤボボボだ。いやー、なんかすげえしてやったり感が出ますね。ああ、やられましたね。本日の優勝、エメドラさんです。おめでとうございます。すげえ、すげえ。今日は強かった。今日はブルーのエメドラって言われてます。今日出ていただいたですね、お二人のチャンネル下の説明欄に貼っておりますので、ぜひとも動画確認お願いいたします。あとですね、お二人のワードフルもそうですね、上げてます。上がってると思いますので、見てみてください。こちらからですね、チャンネル登録、あと高評価ですね、よろしくお願いいたします。あとここからドキハルの、おすすめ動画2本貼っておりますので、ぜひともご覧ください。というわけで今日はですね、エメトラさんをお迎えしてワードフルドキハルやってみたということでございました。ご視聴ありがとうございました。